初切りスポンチはあれか。ここで作んの家。ジャンプしにこれ、振る。いやちょっと待って、いや、半端ねえんだけど。床、こんな感じでね、このぐらいのスペースになったんですけど。はい、じゃあね、巨匠イモムシくんがどんなような家を建てるのか、こっからちょっとね、覗いてみようぜ。で、ここで、一回、俺の顔を消そうかな。重大なことに気づいたんだけどいい？やばい。ずっとモンスターハンター今日配信しますって流れとった。どうしよう。どこなんだベッド。一回寝よう。やべ、どうすっかな。どうするよ。とりあえず溶岩が欲しいっていうことなんで組みに行ってこう。何のために使うんだ。石を焼きたい。なるほど。溶岩なんてどこにあった。お、近い。なるほどね。ほい、オッケー。溶岩をゲットしよう。この中に溶岩を入れる。はい、隣にも溶岩を入れる。はい、さあ、どんなお家ができるのでしょうか。パンパパンパンパパンパパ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 パできないね。ん？これなんだ。むずくない？でもいけそうやな。とりあえずこの段はいけそうやな。あ、そういうこと。土台の方の柱はもう細いやつでいいの？下に出すやつ。装備をもらいました。いいね。やっと服をもらったよ。ずっと裸だったからね。寒かったよ。届かないんだよな、これな。よっしゃ、柱完成だ。寝た方がいいんじゃないのか。壊されていく。一個へこましましたね。なんじゃそれ、すげえ皮がめくれた。すげえ、今皮めくれるんだな。階段あるね。いいか、キャリで階段一個はみ出して階段をつける。とうとう、こうか、上向き。要はこれも違うってことか。上向きできた。
あれ1個はみ出んのこれ。ってことは向こうもはみ出なきゃいけないな。上に階段が欲しい。なんで、なんでこれ、どういうあれで、なんで、なんで、やべえ、なぜ俺こんな謙虚に謙虚な数を作ってきてしまったんだ。くしょ、どっか一個、あ、取れるか、こいつを取れれば、ジャストなんだよね。オッケー、でかいね。はい、とうとうね、ラストスパートもうちょっとで家の方が完成するぜ。はい、じゃあラストスパートやっていきましょうか。 GO! あとは、あ、これ扉ね、これ開けてガラス窓をね、埋まってないところを埋めていこうかっていう感じなんだけど、持ってないんだけど俺ガラスどれどれ、あ、あった、あったあったあった。俺何やっちゃっていいのこれ最後。じゃあ埋めていきましょう。全部埋めていいのこれ。な、な、なに、だ、違うの、ダメなの、え、違うんだこれ。あ、ちょっと待って、ガラスこれシルクタッチじゃないからダメじゃんねこれ。なになになに、え、もうもったいな。これ何、俺持ってるやつどこにやんの。あ、加工しろって、なるほどね、こうやってやるんだ。はい、あ、やらん、いらんかったんだ。え、で、上も？え？いるこれ。な、あの、変な棒になっちゃったけど。まあいいや。これ、細いんだよな。これ、いります？この、一番、あ、いらないんだね。ほんで、ほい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 、って慣れたもんですな。はい、はい、はい。で、上。ここはガラスいらなさそうだな。あ、すごいや。ね、恨まりますね。部屋だなこれ。おい、なんやこれ、なんじゃこれ。あ、壊したね。あ、あー、なるほどね、蓋してたんだ。上に来て何かあるのかこれは。景色をな、眺めれる、そういうこと。その他にすることはあるんですか、ここで。なんもない。
え、どうやって閉めたんこれ。ほっ、どうやって閉めたん。こういうことか。ガラスここいりますかこれ。お、いる。あ、うわ、でも周りが2階はカラーだもんね。色付きガラスやるとか。お、お、喜んでますね。そういうこと。なるほど、なんか意思疎通がちょっとできたぞ、この4話目にして。あ、花持ってるね。色、赤色にするみたいなね、この感じじゃないこれ。なんかさっきからなんか違う色持ってんね。いいよ、あのピンク行こう。赤とピンクで、赤と黄色とピンクで行こうな。ますね。できた。お、赤色や。お、ピンク。いいね、いいね。行こうか。あれ、どこだっけ。迷子じゃねえよ。あれ。あ、でも夜なるよ夜。この野郎。俺は外や。ちょっとこれ取って。俺も中で出たい。閉じまりはして。おはようございます。おはようございます。3色あるからステンドグラス風にこれをこうやで、あ、そこも取るんだね。取るっちゅうなるとこう来て、こうや。これはね、センスを問われるね。こう来て、こっちはこう来て、こうといいんじゃない。他はオッケー。完成したっぽいですね。イエーイ。おうち完成です。第一拠点、初めてのマイホーム、中をみんなにお披露目するか。私たちの家はこんな感じになりました。どうぞ。おー、割となんか豪勢やね。三角屋根の、ちょっとね、さっき貼ったカラフルのガラスもね、いい感じなんじゃないの。こんな感じになりました。どうでしょうか。なかなかいいんじゃないですかね、これね。うん、いいと思いますよ。じゃあね、早速中の方へね、案内してもらいましょう。はい、ここがね、玄関ですね。今ね、私が歩いてきたこの階段、とてもね、優しい色でね、いい匂いがする。この優しき階段を登った先には、この木目の玄関が待ち受けているということですね。さあね、早速ね、中に入ってみましょうか。最初に左側に何か部屋がありますね。石切り台が見えます。チェストもある。チェスト、作業台があって、石切り台がある。ここは作業部屋なのでしょうか。だけどここにベッドもあるし、作業部屋兼寝室、何でも部屋みたいになっちゃってるね。ここにね、色付きのガラスも埋め込んであっておしゃれですね。じゃあ次行きましょう。こちらの部屋はなんと暖炉がありますね。いいですね。ここでぬくぬくしながらあれするんですかね。あ、絵もありますね。雲の絵、ドグロの絵、ストリッツみたいな絵がありますね。こっちに来いよって。この部屋は何でしょうか。ここは悪いことしたら閉じ込める部屋ですかね、これは。え、違う。え、この部屋はお仕置き部屋ですね。ん、違う。この部屋は目的があって作った部屋ですか。ないんかい。空き部屋な。なるほどね。ここでまあ何か今後使えるといいですな。じゃあ次案内してもらいましょうか。ここは屋根裏部屋ですか。なるほど。ここで何をするんですか。遊ぶ部屋。カラフルのこのガラス、さっきはまあはめ込んだんやけどね。で、天井には、黄色い暖かな色のガラスをはめ込んでいると、対照的にね、こちらにもありますね。じゃあ次行ってみましょうか。次はどちらに案内するんでしょうか。お、なるほど、はいはい。ここは花壇みたいな感じですか。あの、完成したんじゃなかったのか。なんか建築始めたんだけど、この人建築始めたよ。どうでしょうか。うん、良き。
いいね。こっち側は何かあるの？こっち側は何もない。火山でした。こんな感じ？部屋の紹介は。あ、夕日が綺麗ですね。はい、なんかまた建築を始めましたよ、この人。完成ですか？完璧？はい、こんな感じでね、我々のホームが完成いたしました。イエイイエイイエイ、ね、夜になるよ、夜になってる、夜になってる、寝ようぜ。おい、はい、ズミ。おはようございます。はい、家もできたことでやっとね、まあほぼほぼ俺はなんかこんな感じだったけど、イノムシ君が頑張って作ったと。いや、ご苦労様でした。じゃあ次は何をしようか。次は村でも探しに行くか。この家から、家からなんだ、あのあれして出発して、でここに村人を連れてきて、ここに村を果てさせて出かけすると。そのためには村人が必要だ。村を探しに行かなきゃならない。村人を探しに行かなきゃならない。そういうことやろ。じゃあ次回は村人でも探しに行くか。いいね、それで行こうか。はい、ということで、今回はね、家を頑張って作ったっていうね感じで無事完成いたしました。次回は、いよいよね、村人をねそろそろね、連れてきて、いろいろねアイアントラップとかね、そういうのもね必要じゃないかなと思うので、村をね探しに行きたいと思います。じゃあ次は村人を求めて旅に出ようぜっていう感じで、この辺で終わりだと思います。よろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。ツイッター、ツイッターもね、ツイッターってなんや、ツイッターもねやっておりますので、フォローの方してください。多分なんかこっちなのか、ここなのか、ここなのか、よくわからんけど、あの乗ると思うんで、はい、フォローの方してくれたら嬉しいです。じゃあこの辺で今日は終わりだと思います。じゃあ次の動画でお会いしましょう。またね、バイバーイ。